ご覧のスポンサーがお送りします。世界の強豪が集まりましたジャパンカップ女子バレーボール世界大会は今日大会3日目を迎えまして会場を神奈川県の大和スポーツセンターに移りました。大会初日から素晴らしいゲームが展開されております。世界の8カ国が総当たりリーグ戦で行っておりますが各2試合を終わって今日は3回戦の4試合が行われますがその中でも大変な好カードを迎えております。このソビエトと大会初日優勝候補筆頭の中国を破りましたこのペルーとペルーソビエトの対戦になりました。さて今日の解説はもうおなじみになりましたモントリオールオリンピックの金メダリスト荒木田裕子さんです。荒木田さんよろしくお願いします。よろしくお願いいたします。さあこの試合ですがね、はい、両チーム優勝を目指しているだけに、はい、絶対に負けられない一戦でしょう。そうですね、私は今朝10時ぐらいにこの大会についたんですけれども、はい、間もなくペルーのパク監督がいらしたんですね、でいつもでしたら日本語でねおはようございますって言ってくれるんですけども今日はニコリともしなかったですね。ああそうですか、はい、あの温厚なパクさんがね。そうなんですよ、私も本当にびっくりしました。そうですか、まあそれだけにペルーがですね、はい、第一戦チームを破って最初はメダルを狙うんだと言っていた言葉がですね、はい、優勝を狙うというふうに変わってきましたからね。もう可能性は十分ありますね。そうでしょうね、はい、それにはこのソビエト戦が本当に大事な一戦になりました。しかし現在も今パクさんがベンチで指示を与えておりますがゲームが始まっておりますが第1セット9対5とソビエトがまず序盤戦をリードしています。それから両チームのベンチサイドのレポーターですが、ペルーチームには森下啓吉アナウンサーそして、ソビエト側には ABC 朝日放送の松原アナウンサーがレポートしてくれますが森下さん。はい森下です、ペルーチーム表情硬いという今有田さんの話もありました。そうですね、ちょっと言葉少なになってるんですけれどもねパク監督が話してくれたのはソビエトの高さと力にですね自分たちも高さと力で挑戦しようとしたら負けると。したがって例えば相手の高いブロックに対してもコースへ打ち分けたりそれからワンタッチを狙うような感じでね相手の動きをよく見ていけということで、パク監督仕込みのアジア式のバレーボールで今日は臨むようですよ。なるほどそうですか。そしてソビエトの松原アナウンサー。はい、ソビエトはどうですか。ソビエトの方なんですがねカルポリ監督がはっきりと今ちょっと選手全体が疲れている状態なんだと言ってましてね昨日のアメリカ戦でもところどころに集中力の欠ける部分が出てきていると言ってました。しかしまあ今日のペルー戦非常に大事なゲームなんで一つ一つのプレーを大事にして特にペルーの方ではペレスをマークしてやってほしいとこのように言ってましたね。あやはりペレスの名前上がってきましたか。そうですね、はい、まあ、ということで荒木田さんね、はい、早くもペレスという名前がねソビエトの監督から出てきたと、はい。そうですね、やはり、はい、小さい選手の中でそのペレス選手の192センチのこの速攻ですね、それから高いブロック、それは天下一品ですからね。なるほどね、はい、試合は現在13対7、ソビエトがリードしておりますがそこでペルーチームのパク監督が1回目の作戦タイムを取りました。まあ、ペルーはスペイン語ですから、はい、ポンポンポンと速いことが飛んでいきますがねどんな指示が出ますかね。やはり1本で、まあ、小さい選手が多いですからね1本でスパイクを決めようとしないでブロックに当てたら拾う、それをまた繰り返して打つ、そういう絶対諦めないという指示じゃないかと思いますね。なるほどね、はい、それがペルーチームの信条ですからね。そうですね、やはりソ連チームは男子もそうですけれどもブロックはものすごく高いんですね、はい、ですからこのペルーの175センチ以下のこの選手たちがどれだけソビエトのブロックを破れるか、それが今日の鍵になりますね。なるほど、はい、今ペルーの12番のマラガがポイントを挙げました。得点は8対13になりました。それではペルーのメンバーですが3番のガルシアセッターです。セッターガルシアです。5番のペレス注目です。1メーター92センチ。6番のエレディア9番がパハルド、この人もなかなかいいスパイカーパハルド。11番トレアルバ、12番がマラガです。これが第一戦からの不動のメンバーです。ペルーチームです。スビエトがポイントを加えて14対8となりました。センタークイックペレスが出ました。ペレスのポイントです。ペレスが前衛のセンターに頑張ります。ゼッケンを5番つけています。ペルーがつないで左からフェイントです。拾っているソビエト左オープンに回しました。スミノーワ
ペレス、よく取りました。ペルーです。いい守備を見せています。フェイント、これもフォローしている。左側ポイントのスパイク決まった。マラーガ、マラガのスパイクポイント決まりました。これはペルーのいいレシーブしますね。いい展開ですね、はい。それに確かにペレスはですね、192センチと非常に高く、それからブロックも高いんですけれども、ブロック その横の動きがちょっと遅いんですね、はい。ところが今ソビエトのレフトにいるのが、スミルノーは、はい、彼女はオープンを打つんです。ですから十分ブロックが間に合ってるわけですね、はい。あ、なるほどね、はいはい。ペレスは助かってますね、はい。まあ、そういった意味ではソビエトのね、はい、セッターでありますパルホムチェックが、はい、まあ、そういったペレスの、ね、はい、ブロックをどういうふうに振り回すかというね。そうですね、このパルホムチェックがいかにこのペレスのブロックを翻弄するか、はい、これがまたソ連の、鍵になると思いますね。なるほど。さあ、そのパルホムチェックがトスを上げてライトから真正面で取りました。スパイク決まった。ペルーのポイントです。ペルー追い上げます。13対14と追い上げました。ところでソビエトが作戦タイムを取ります。カリプリ監督が1回目の作戦タイムを取りました。チョコレートを泡状にホイップしてナッツを入れました。エアインチョコの森の中からホイップ&ナッツ新発売。お父さんの尻もお母さんの尻もお姉さんの尻もみんな喜んでおります。とっても柔らかくてお尻がありがとうって言ってます。クイネックストイレットティッシュソフィット。熱いお鍋と洋風だし、すると彼が喜ぶコクが出る洋風だしです。味の素のコンソメです。味の素。いつも一緒にいられたらいいね。 UC ハートカード。いいイリコ、ニコニコイリコだし。いいイリコ、ニコニコイリコだし。ニコニコですな。ニコニコですな。ポンだしイリコだし。味の素。もういや。ホールズで喉をシャワーしてごらん。喉すっきり。ホールズ。スミルノーワがセンターからやや右寄りでスパイクを決めています。16対14となっています。一進一退ですね。そうですね。ギリギリいっぱい入りました。センタークイック、ワンタッチはありません。ワンタッチはない。今日の主審は、日本の下山さんです。副審が中国のチェン・ユーシェンさんです。ナイスサーブ。さあ、この今打った9番のパハルド、はい、この人は素晴らしい。はい、今のようにですね、彼女は174センチですか、はい、明らかにこのブロックアウトを狙ってますよね。第1戦の中国戦ではベストプレーヤー賞を取りましたね、はい、大活躍でした。今セッターのパルフムチェックが決めております、11番です。11番のケブキナです。ニクリーナのサーブ、得点は18対15、ソビエト3点のリード。これもワンタッチがありました。うまくタッチを狙ってます。これも前打ち方ですよ、はい、ブロックの上の方を狙った打ち方ですからね、はい。まあ、この人が、まあ、ペレスを支えているというか、はい、ね、ペレスがダメになってもこのファハルドは一人で頑張るという選手ですからね。そんな感じですね、はい。11番のチェブキナです。1メーター88センチあります。この人がブロックでは現在ランクトップになっております。第2戦を終わりましてトップ。ブロックフォローしているペルー、またブロック返ってきた。今度は左オープンからプレアルバ、これはマーカーが通過ですか。ストレート狙いすぎですね、はい。これでソビエトがポイントで20点目、20対16になりました。ギリギリいっぱい押し合い、ネットに勝った。ああ、ネットタッチですか。3番のガルシアにネットタッチがありました。セッターです。この人がペルーのコンビバレーの中枢です。司令塔、これは長すぎました。これでもしかしポイントになります、はい。
ラリーポイントシステムです。サーブポイント1本しても自分たちの方は1点取ってもミスをすると相手に1点上げてしまうということになるわけですね。そうなんですね、はい。まあ大会3日目になりましてだいぶお客さんも慣れてきたと思いますがラリーポイントシステムで30点制の5セットマッチ、はい、ということになりましてとにかくラリーが続いてボールが止まって自分のスパイクが決まったあるいは相手にミスがあったという時はもう即ポイントになります。サーブ権のあるなしは関係ありません。22対18、その差は4点です。しかし29点から30点へ達するにはサイダート制になりましてサーブ権が持ってありませんと30点目がありません。2で返しました。よく拾った、ヘレス高い位置からレフトオープン、スミルノーはブロックアウト、ポイントです。23対18になりました。さあこの件も大事な局面です。このパルホムチックのサーブはいいですよ。はい、深いところを狙ってます。ペレスが左奥に開いている、ブロック決まりました。ソビエトのブロックポイントです。さあどうですか、ペレスのレフトからのスパイクになります。ちょっとペレスがかぶってますね。あ、そうですか、はい、あっとプラネット使いました。これもポイントペルーです。18対24、その差は6点ですが6点なんてのはあっという間ですもんね。そうですね、今までのサイドアウトシステムの場合は6点となると、まあ、かなり差をつけられたなと感じしますけれども、これだともう6点あっという間に6点です。挽回しちゃいますからね。そうですよね、はい、今打ったのが後者オギエンコです。この人が本当に素晴らしいですね、はい。まあ、センタープレイヤーですけれどもその難攻ですね、強打してみたりそれからコース軽く打ってみたり本当にうまい選手です、これはアウトを流しました。ペリューにスパイクミスがありました。19対26になりました。ここでペルーが2回目の作戦タイムを取りました。まあ、しかしこのペルーがですね、第一戦中国をフルセットの制で破った、これが今大会波乱の幕開けでしたね。あれには本当にびっくりしましたね、まさか世界一の中国が敗れるとは誰も思ってなかったんですから ね、 そうでしたね。まあ、しかしこのペルーのチームというのは非常にベテランといいますかね、はい、経験豊富なメンバーが揃っていますから、そうですね、潜在的な力は十分に、まあ、あったわけなんでしょうが、はい、以前はペレスが入る前はですね、大体170センチ台の選手が、まあ、小粒でですね、非常によくジャンプしてっていうそういうバレーしたんですけれども、はい、それに入ったペレスですね、高さが加わった、それがまた今回中国を破る一つの要因になりましたね。なるほどね。さあ26対19からライト攻撃成功です。ポイントペルー、ペルーも20点台に達しました。サービスエリアで戻ったのが12番のマラガです。スビルノーはさすがに取りました。プレスがトスを上げました。うまく決めているかパハルド、決まらない。今度はライトへ振った。ラリーが続いています。これは6番のエレディアのブロックですね。ブロックが決まりましたね、はい、ペルーにブロックポイントがありました。21対26、その差は5点です。この11番のチェルキナという人も老快です、はい、今のようにセッターのパルホムチックがですね、レフト側に速いトスを上げたときに、はい、このペルーのペレスがついていけないんですよね。あ、なるほどね。ブロック決まりました。11番のチブキダのブロックが決まりました。これで28点目、28対21。センタータイミングちょっと合わない。ライトからリバウンドを取ります。さあセンターのペレスがレフトへ持ってった。ストレートにいきました。バハルドよくブロックしています。ペレスバックアタック、スリムノーワー、わあトスが流れた。バハルド、バハルド、こういう時には頼りになります、はい、でも今のスパイクは高いチェブキナのブロックどこ抜けたんでしょうかね本当ですね、はい、なんかうまくタイミングをずらしたんでしょうかね。
高い打点からチェブキナです。そしてソビエトは29点目に達しました。29対22。ここからサイダーと制に変わりましてサーブ権を取っているわけですから、これが決まるとセットが終わります。セットポイントを迎えているソビエト、なんとか取り返したいが、決まった、決まりました。ソビエトのスパイク決まりました。第1セット30対22、30対22、ソビエトが第1セットを取りました。長谷駅からチャーハンの素、エビ、カニ味、鮭、いいね、初めての具入り、あてこのり、長谷園のチャーハンは熱いお鍋と洋風だし、すると彼が喜ぶコクが出る洋風だしです。味の素のコンソメです。味の素。サハルドのいいスパイクが決まりました。25対26とペルーが1点をリード、逆転です。ペルー終盤で逆転、センターアタック、ややレフトよりクイックが決まりました。11番のチェブキナです。しかし予想にたがわぬ、優勝するためには絶対なんとか勝ちたい一戦、ペルーソビエト、中身の濃いいい試合になってきましたね、はい、27対26、ソビエトがまたワンポイントリード。ガルシアレフトからパハルド、ワンタッチあります。ありました、はい、ペルーのポイント、27対27。さあこの辺で29点台に行って、なんかあのサイドアウト制の従来通りの展開にまたもつれ込みそうですねそうですね、はい、握りいっぱい入りました。カチャノワです。ここはペルーとしてはちょっとあの不利なんですね、というのは、あのセッターのガルシアがフォワードですから、アタッカーが2人しかいないんですよ。あ、なるほどね。とまた2枚ブロックですね、はい、しかもプレスは後衛ですからね、はい、うまいです。あ、よく拾ったペルー、あーっとアウトです。あ、ギリギリいっぱい狙ったんですが、アウト。29対27になってソビエトはリードで、ペルーが作戦タイムを取りました。まあギリギリのところでペルーが2回目の作戦タイムですが、はい、このタイムの取るタイミングはね、もういつもいつも言われてますが、はい、難しい、難しいですね、あのパク監督がおっしゃってましたけれども、その29点まで我慢する、はあ、それがこの今 の, そのソ連のソビエトの29点目ですからね、韓国のパクさんがこのペルーチームを加藤明さんから継いでナショナルチームの監督として引き継いでおります。もう13年4年ぐらい経つそうですね。そうです、長いですね、はいはい、あ、ペレスが、下がりました。ペレスが下がりました。そして8番ですか、セルベーラが入りましたか。セルベーラが入っています。後衛ですからね、はいはい、ここはつなぎのための選手ですね、はい、ペルーは28点目です。29対28。どうだどうだ、取れない、つながりません。サーブ権を取りましたソビエト、29対28からサーブ権を取りました。これで30点目を取る権利を取りました。ライトからブロックアウト。さあこれでペルーもポイントで29対29、同点になりました。ペレスが戻りますね、はい、ペレスが前衛として戻りました。さあこれで従来のサイダート制でジュースになりました。先に2ポイントを取った方がこのセットを取ります。ガルシアトス、ペレス決まった、はい、今のようにあのソビエトのブロックが高いですからね、はい、この際思い切ってペレスに全部集めた方がいいですね。なるほどね、はい、ペルーがセットポイントを迎えたところでソビエトが作戦タイムを取りました。逆にアドバンテージを取りましたペル。ようやくあのペレスがこの試合で目立ち始めたといいますか、打ち始めましたね。ペレスらしいバレーがやってきたという感じですね、うん、そうですね、はい、
まあ、今のところペルーとしては決まっているのがファハルドとそれから5番のペレス、この2人だけですから、はい、もうこうなったら全部ペレスに打たせた方がいいですね。なるほどね、はいはい、大きく上げてオープンで打たせた方がいいと思います。はい、1m92cm、 19歳の若さ、ガブリエラ・ペレス、前衛のレフト、センターに今ポジションを変えました。ライトへ回り込んだ、移動攻撃を現行、移動攻撃ですよ、はい、これがついていけない、はい、さあペレスがこのギエンコのブロックを今度はどう止めるかというのもこの局面でのポイント。ライトへ持っていった、うまくいきました。11番のトレアルバです。 1,2 戦で意外なのは田中さんね、はい、この11番のトレアルバがペルーチームの中ではスパイクの決定率は一番いいんですね。やはりあのマークされる選手としてはあのペレスですね、はい、ですからその影にいる選手が意外とよく決まるんですよ、決定率としてはね、はい、ああ、ただその打つ本数としてはペレスは圧倒的に多いでしょうけどね、はい、ペレスあのファハルダですか、はい、サイドアウトでスビエトがサーブ権を取ってます。すぐにサーブ権を取り返します。サイドアウト、ここで一気に従来の精度に変わりましたので私の実況の方も古いスタイルになるわけですが、はい、サイドアウトということになりますね。そうです、いいサーブだ、ああドリブル、ペルーが取りました。31点目、31対29、ペルーが第2セットを取りました。セットカウント1対1。ゆっくりと味わいたいね、このヨーグルト、明治ルミナスヨーグルト。食べと洋風だし、すると彼が喜ぶコクが出る洋風だしです。味の素のコンソメです。味の素。大会3日目に入っているジャパンカップ女子バレーボール世界大会、東京の両国国技館から神奈川県の大和スポーツセンター体育会館に移しまして、大会3日目、ペルーとソビエトの好カード、予想通り素晴らしい試合になりました。第1セットソビエトが30対22と取りますと、第2セットペルーが31対29と取り返しました。注目の第3セット、ペルーが30対28と第3セットを取りました。そして迎えて第4セットです。いや、荒木田さん、はい、まあ、ペルーが徐々に動きが良くなっているということは分かるんですが、はい、ソ連がどうしてこうセットを落としているのかなというのがなかなかつかみにくいんですが、そうなんですね、どうご覧になりますか。まあ、ソ連のチームソビエトだけを見ていますと、どの選手も素晴らしい選手ですね、まあ、セッターのパルホムチュックのトスワークも素晴らしいし、それからチムキナのブロックもかなり出てるし、はい、その中でこのセットを落としているというのはやはりどこかにこの精神的な脆さがあると思うんです。なるほどね、はいはい、ということはやはりあの勝負どころでね、はい、決めなくてはいけない、ここは決めたいというところにその普段の力が出ないというそうなんですね、そんな場面もありましたね、はい、ですからあの実力的に言えば絶対東ドイツには負けないチームなんですけれども、はい、それがヨーロッパ選手権で負けてしまった、フルセットで負けたんですね、ですからこのセットというその第5セット、このセットはどうしても取らなきゃいけない時になるとポロッとこう弱さが出てしまうんですよね。なるほどね、はいはい、さあしかしこの試合はソビエトにとりましては絶対落とせない試合です。まあ8カ国みんな素晴らしいチームなんですが、強いて分ければその中国を頂点に、はい、ペルー、ソビエト、そして日本が続くというような意味もあったんですが、はい、しかしその中国がまずこのペルーに敗れた、そうすればこのソビエトはぐーっとあの浮上してくるんですよね。そうなんですが、でも今日のところこの試合見てましてやはりペルーがですね、どちらかというとこう平均の取れた安定したバレーをしてますね。あ、本当にね、はい、あ、ドリブルですか。そうですね、ボールが濡れてきたんでしょうか、はい、ソビエトにドリブルがありました。得点は3対3、第4セット、コート左側にペルーです。この人が5番のペレス、センターからカチャロワ取りました。もう1回今度はライトから持っていきます。これは決まりました。カチャロワセンターからそしてライトへと移動します。ネットの向こう側ゼッケン9番をつけています。カチャロワ4対3、ソビエトリード。
ペレスが取りました。ガルシア上げました。パハルドが打ってクロス決まりました。とにかく171センチ63キロというパハルド、まあ、ソビエトの平均身長が180以上ですからね、そのバレー界全体が今あの背が高くなってますけれども、その中でこのパハルド170センチ、はい、それからマラが170センチですか、はい、こういう小さい選手が頑張ってくれると本当に嬉しいですね。いや本当にね、はい、特に私たち日本人はあの身長がないですからね、はい、まあ、ある意味ではあの本当に日本のね、はい、あの目指すバレーといいますか、お手本のね、そうですね、プレー感がいっぱいあると思いますが、はい、こんな試合はしかしあの日本選手は見てもらいたいですね。そうですね、特に何人かいるはずですがね、はいはい、特にこのペルーのですねネットギアのプレー、はい、あの確か選手はですね卓球をしてその目の動きの速さですね、それを訓練してるらしいですよ、はい、なんかあのパク監督自身があのだいぶ前に卓球の選手で、はい、卓球に非常にあの長けてると、はい、まあ、それだけじゃなくてその卓球ってのはやはりあのスピードありますからね。そうですね、反射神経やしなにはいいでしょうね。そうですね、ブロック決まりました。ソビエトのブロックが決まりました。得点は6対6。いやあのボクシングの選手でもね、荒木さんね、はい、あの卓球をよく使って訓練する選手いるんですよ。あ、そうですか、あの非常に目をね、あの鳴らすために反射神経を良くするためにね、はいはい、そんな話を聞いたことがありますが、やはりそのバレーボールだけではなく、そのいろんな他の競技も取り入れてやるというのは非常にいいことですね。そうですね、はい、スミルノーバのスパイ決まりました。三好さん、今卓球の話が出ましたけどね、パク監督はそうやって卓球でバレーボールのためのトレーニングという意味もあるんだけれども、いろんなスポーツをやったりすることでバレーだけしかできない人間にはなってほしくないというような意味も込めてやらせるようですよ。あ、そうですか、総合的な選手育成法ですね。まあ、そもそもこのエースのですね、ペレスは192センチ、はい、バレーを始めてまだ3年ぐらいですか。そうなんですかね、はい、元はといえばバスケットの選手なんですよね、はい、決まりました。ペレスかな、はい、ペレスのブロックが決まりました。そしてこのプレスを、バスケットから外国へ連れていくよ、はい、オリンピックに出してあげるよという甘い言葉で誘ってですね、バレー界に引っ張り込んだという話を聞きましたが、そうですね、まあ、しかし見事な成長ぶりですね。そうですね、私があの初めてこのペレス選手を見たのがロサンゼルスオリンピックの次の年だったんですね、ドイツだったんですけれども、このパク監督があの何もできないけど、まあ、今度のオリンピックには出るだろうという選手を連れてきたって、それで紹介してくれたのがこのペレス選手だったんですよ。そうですか、本当に何もできなかったんです。それがもう日本の選手はペルーのエースどころかもう世界のトップに立つ選手に育ちましたからね。そうですね、はい、まあ、それだけあのパクさんの指導力とともに彼女のやはりバスケットをやっていたというその基礎能力というのは体力が ね、運動神経もあるんでしょうね、はい、いいセンターアタックを見せましたペレス、ご覧いただきましょう。うまく抜いてます。惜しい、スパイクミスがありました。スパイクミスは即ソビエト相手チームの得点になります。得点は10対10です。カチャロワが退きましたよ、前衛で。そうですね、やはりあの最終、3セット目のですねラストの、スパイクミスが答えてますね。なるほどね、決めどこでしたからね、はい、オギエンコが取ってます。バックアタックスミルノワ決まりました。ペルーのポイント11対10です。ようやくこのエレディアとか、あるいはまた周りの選手、ファハルド、トレアルバとかですね、はい、ペレス以外の選手も役割を果たしてきましたね。早い、キルキナです。キルキナの早い攻撃、さあ11対11、第4セット、ガルシア左オープン、ファハルド決まった。すごいジャンプですよ。あ、見事ですね、はい、あのキューバにミレイヤ・ルイスという選手がいてですね、はい、ジャンプが1メーターぐらいするんですが、あの選手ほど目立ちはしませんが本当に安定したいいスパイクしますね、はい、ブロック、おっと見合いしました。ソビエトチャンスボールはペルー、ポイントチャンスライトへ回った、今のは惜しいですね。これはちょっとイージーミス、絶対的な攻撃パターンを
持てたんですが、ペルー12対12、パハルドブロックに勝った。オギエンコのブロックです。ソビエトのオギエンコのブロックです。あっとサービスエース、ようやくサービスエースが出ました。これもはい、やはりあのペレスが背が高いですからね、ああいう前に落ちたボールというのは取れないんですよね、はい、もう一回ペレスを狙っています。ライトからブロック、ブロックが決まりました。変わったばかりのクミッシュ、クミッシュのブロックが決まってます。15対12、ソビエトが3点あっという間にリードしました。サーブで崩しています。ソビエト、このカットだ。ペルーのポイントです。やはりあの荒木田さん、はい、ソ連のいろんな武器の中で非常に強いのはやはりあのサーブですよね。そうですね、それが今日もう一つという感じはします。はい、あのパルフォームチェックなんかよく狙ってですね、足の長い、それから短い、非常に内訳をするんですけれども、今日はその差が見えませんね、はい、ちょっとサーブに関してはね、はい、まあ、第1セットはちょっとあのエースはありませんでしたが、崩してなかなかあのペルーの速攻が出なかった、はい、しかし2セット以降はちょっとあのそういう場面がありません。これはペルーが勝りました。ペルーが勝りました。14対16、ペレスは後衛のレフト、あと一回りで前衛に上がってきます。カルフォミチェック、どうですか、アウト。ブロック あの指先狙ってたんですけれどもね、マラガ、この人は1メーター70センチしかないんですからね、はい、この170センチ台の選手に対してソ連の選手は思いっきりブロックをしないで、そのタイミングを合わせて飛んでますね。あ、なるほどね、はい、あ、まあ、ペレスに対しては高さで勝負ですからね、思いっきり飛んで高さのブロックをするんですけれども、はい、マラガとかファハルド、その171センチの選手に対してはちょっとジャンプして、それでタイミングを合わせて、そのタイミングがチェブキナンなんかがすごくうまいんですよ。あ、なるほどね、はい、もうタイミング合わせるだけでいいわけですからね、はい、シミルノーバのスパイクは決まりません。ヘルライトからどうかな、入りましたか、入りました、入りました、はい、ペルーのポイントです。16対17、その差は1点です。サーバーはセッターのガルシア、ライト攻撃取っていますよ。ペレス、ペレスのスパイク、ナイススパイクですね、それからその前のボールを取った、はい、よくつなぎましたよね、このボールをつないだですね、はい、その前 あのファハルドの片手のね、ええ、ちょんと手を出してポーンと上に上げるという、あれはもうペルーならではのプレーですからね、はい、うーんと、これは取れなかった。ソビエトが18対17です。このトスがちょっと近かったんですが、これはスミドロがうまくいきましたね、ブロックの間ですね、はい、後ろへ弾いています。トレアルバ、これはアウト、スパイクアウト、ミスが出ました。ペルー、ソビエト19対17。あーっと崩された、決まった、サービスエースが出ました。ソビエト20点目、20対17と3点のリードです。ここでペルーがこのセット初めての作戦タイムを取りました。ペルーの、まあ、それぞれチームのカラーといいますか雰囲気なんですが、ペルーの場合ですとあのパクさんを中心にね、非常にこう家族的な雰囲気ですよね。そうなんですね、このチームはね、あの1年365日本当に一緒に生活してますからね、はい、なんか娘たちがお父さんに叱られてるというのはね、はい、そんな雰囲気ですもんね。特にあのペルーの場合はですね、このパク監督が、自分で全国回ってですね、あの素質のある選手を引っ張ってきて、何もできない選手を一から教えてるらしいですからね。あ、なるほどね、はい、さあ第4セット20対17からです。ペレスのフェイント、シルエット、スミルノーは決まりました。ソビエトのポイント21点目です。まあ、今あのソビエトの方は、カチャロウがベンチに入りましたんで、このスミルノーバがもう
頼りですね。そうですね、もうエースですね。センターからペレス、やっと得意のピークイクですね。はい、この今のスパイクは強烈でした。ペレス18対21になりました。第4セット、さあこれから終盤に入るところです。19点目、ペルーの19点目です。セットカウント1対1から第3セットはペルーが取りまして2対1にしました。そして今第4セットに入ってソビエトが22対19とリードしています。今のポイント、ソビエト23点目です。このセットを取りましてなんとかフルセットにもつれ込みたいソビエト。あー、トスが流れた。バックアタックはネット、スミルノーバネット、しょうがないですね。ソビエトのこのスミルノーバ選手、この6人の中の役割としてはとにかく打つだけですから、バックに回ったらサーブレシーブもちょっと逃げてる感じなんですよね。チャンスボールになりました。ペルナイスレシーブ、直接帰ってソビエトに今度はチャンスボール。タルホムチェック、おーっと左オープンからスミルノーバ決めました。スミルノーバ24点目を取りました。三好さん、はい、そのスミルノーバ選手に対しましてね、カルポリ監督がですね、やはりレシーブが苦手なんでしょうか、邪魔をするな邪魔をするなと盛んに声をかけてるんですよね。あ、そうですか。そしてあの6人全体にですね、自分の与えられた仕事はちゃんとやれと、そして人のところは邪魔するな、これがチームワークだと、このように声をかけてますね。あ、そうですか。確かにそうですね。あの彼女の場合はまだレシーブができないですが、弱いですからね。ですけれども、フォワードに回った時のその強打ですね、はい、それだけをやってればいいんです。あ、なるほどね。今あの男子バレーも、まあ、アメリカの女子のバレーもそうですけれども、あの分担制になってきましたよね。ですから6人の中でサーブレシーブを一度もしないという選手があの2人ぐらい必ずいるんですよね。そうですね、はいはい、それ以外のプレーというのは、たとえそれがファインプレーであっても、はい、ある意味では邪魔になってるわけですね。ペナルティーということもあるかもしれませんね。はい、おったんですがダメです。ソビエト26点目、26対21になりました。第4セット、クミシのサーブ、ブロック、ソビエト、スミルノーバのブロックが決まりました。27点目、はい、この辺は高さが勝ります。ソビエト27対21とリード。リバウンドボール、ペルー、ジャンピングトス、ファハルダ、向こう側11番のトレアルバ決まりました。現在ペレスがベンチに下がっております。後衛に回っておりますので、ベンチに下がっておりまして、8番のセルベーラが守備に回っています。なんとかね、これソ連が29点に行くまでに、はい、あのファハルダじゃなくてあのペレスのポジションが前衛に行きたいところでしょうね。そうですね、ガルシアライトから打ったのはトレアルバです。 そこでペレスがフォワードに来ましたね、はい、来ましたね、これね、はいはい、ここでペレスが前衛に上がりました。8番のトレアルバ選手に代わりまして5番のペレス選手が入りました。得点は23対28、ペルーは5点差を追います。つなぎます。さあペレスがジャンプして待ってるが、逆サイドライトへ持ってった。今度はペレスだ、つないでいるがうまく打てるかな。ペレス返さない。ソビエト、ペルーのポイント、ね、はい、よくカバーしたんですけれども、ペルーとしてはあと2点いきたいところですね。あと2点、はい、丁寧に上げています。つないでいます。ペルー、アンダーハンドトスになりました。これも取っています。あっと、ペレス、リバウンドはアウト。いやー、ペルーにとってはヒヤッとしたでしょう、はい、
ペルーのポイント25対28と追い上げたところで、ソビエトが作戦タイムを取りました。今度は先ほどの質問し、冷静に諭すように話してますね、カルポリさんは。技術的な指示を与えているようですね。ああ、なるほどね。はい、そう、技術的な指示はあまり書かせて言うと分からないですよね。そうなんです、ね。言われてる時は分かってもね、いざコートに入ると、あら、何だったかしらっていう時がありますね。ああ、なるほど。で、カーッという時はその精神的な面でしょうね。はい。そうですね。意外とあの監督も言った後で、何を言ったか、なんで怒ったか分かんなくなるってあるんじゃないですか。そうですかね、はい、そういう監督さんも日本人もいたような気がしますが、さて第4セットの終盤、ライトからカラファイチェック、大きなトスを上げてシミルノーはよくペルも取っています。ブロック、いいところでソ連のブロックが決まりました。さあソビエトが29点目を取りました。29対25です。このセットのセットポイントを握りました。あ、弾かれた。繋いだがチャンスボールはソビエト。カルフェムチェック、どっかレフトへスビルノーマが取りました。ペルー、ペルーが取っている。ペレス決まった。窮地を脱しました。ほっと一息。26点目。もう一回チャンスを握ってきたペルー。ライトから決まるか、取った、取りました。際どいプレー、あーとネット、この辺なんでしょうね、柳田さん。そうなんです。今この追い上げられた時にですね、こういうミスが出る。これからまたポンポンと、これでまた29点あたりまで行くんじゃないですか。はい、ペルーは27点目、その差は2点、追い上げます。この辺がソビエトの精神的な弱さが一つあるのか。あと押し合いですが、あ、ダブルフォルト。押し合いでペルーが勝ったんですが、レフリーの下田さんはダブルフォルト、もう一回やり直し。下山さん、日本のレフリーです。この試合繋いでますよ。しぶといですね。しぶといですね。お、チャンスボールになるぞ。ペレスが打った、決まりました。ペレスのポイント28点、28対29になりました。ここでまたソビエトが作戦タイムを取ります。さあ冷静なのか、あるいは興奮してくるのか。相当抑えてますよ。そうですね、監督としては早いんじゃないでしょうかね。しかしこの目つきは鋭いですよ。まあ、こういうあのリードしていて追い上げられていくというのはこれで2度目ですからね。そうですね、はい、ソビエトは1点リードして29対28ですが、あっという間にペルーがですね、29対25から追い上げましたね。はい、セットポイントを逃れてから3点を取り返しました。シビルノーはここでようやくサーブ権を取りました。ようやくサーブ権を取りました。またまたセットポイントを迎えましたソビエト。あーっと、これ長すぎた。うーん、やっぱり若さが出ましたね。あー、19歳の若さでしょうか。打つときはもう迫力のあるスミルノーはちょっと情けない顔してます。深いところを狙いました。ペルーのサーブ、センタークイック取っている。チャンスが巡ってきた。ペレスだ、ペレス、うーっと、ブロックにかかりました。いつもでしたらそれフォローできるんですが、はい、やはりブロックはチェブキナに負けてますね、はい、しかし得点は29対29になってますので、両者はもう完全にもうサイドアウト制になってます。ファハルドのスパイク決まりました。サーブ権を取り返しました。ここからはもう従来のシステムで行います。サーブ権の取り合いで、しかもなおかつ29対29、2点のリードを取らなくては勝てません。しかしよく29対29追い上げましたね、はい、
まあ、この辺が全ての精神的なものだと思うんですけれどもね。そうなんでしょうね。決まった、決まりましたよ。ペルー、しかしこれはサーブ権を取っただけです。クリスのスパイクも決まらない。あーっと、フェイントは届かない。ネットギリギリで落とそうとしたんです。トスが上がる前にね、ガルシアよく相手の空いてるところを見せたんですよね。サイドアウトが続きます。打ちました。トレアルバが打ってます。ペレスが公園にいるだけに、このトレアルバ、トレアルバ、さらにまたもっと小さい。マラガあたりが頑張らなくてはいけない。あー、ブロックアウト、ポイントペルー、ペルーがポイント、30対29、マッチポイントになりました。ペルーにとってマッチポイントになりました。崩しているか、シビルノーマ取っている、バランのキャッチ取った、二段突入になった。トレアルバが打った、決まった、決まった。ペルー、ソビエトを破る、ソビエト、ペルーに敗れる。ペルーがソビエトを破りました。セットカウント3対1。いやー、これは中国戦に続いてペルーは素晴らしい試合で見事な勝利ですね。そうですね、はい、1セット目はですね、ペルーの足が止まってましたけれども、2セット目からもう素晴らしいバレーボールを見せてくれましたね。本当ですね、はい、今この試合のベストプレーヤーに3番のセッターのガルシアが選ばれましたね。やはりそうでしょうね。これだけの選手を、小さな選手がこのソ連の高いブロックを破るには、やはりセッターが良くてはよくないですからね。そうでしょうね、はい、注目のペルー対ソビエト、ペルーが3対1でソビエトを破りました。どうもありがとうございました。ありがとうございました。